娘からは、このトレイの手術を出せって言われるぐらいすごい心配されてたんですけど、今回、このトレイをすることが決まって、娘に話したら、すごい喜んでくれたので、手術をした後に、まだ娘にしたくて、綺麗なままだねとか、赤くなったねとかって言われたんです。この方ですね、眼下脂肪といってね、目の周りの覆ってる脂肪が前に出てきている状態。特に、まあ、左目もそうなんですけど、右目ですね、膨らみの方が強いですね。うん、なんで、この余分な脂肪の膨らみを取ってあげるとですね、その下に影が消えるので、クマが改善すると、そういう手術になりますね。では、施術を見ていきます。はい、お願いします。実際になんとなく取る脂肪の範囲、大きさとかをなんとなく目につけるために印をつけております。うん、今やってるのは粘膜側に麻酔をしているところですね。麻酔しないと痛いからですね。っていう必要あります。一応ね、あ、初見さん用に。はい。初めての人がいるからね。で、麻酔が効いたら粘膜を切開します。いつも思ってたんですけど、はい、麻酔ってしてからすぐにもう切ってるじゃないですか、はいはい、そんなすぐに効くものなんですか？いい質問ですね。麻酔は打った瞬間効きます。麻酔ってちょっと置くイメージだったんですけど、貼る麻酔とか塗る麻酔とか点眼麻酔とかは少し置いた方がいいんだけど、はいはいはい、注射の麻酔は打った瞬間効くので、すごい、こう打って針を抜くまでにも効いてます。めっちゃすごいですね。はい、今度打つことがあれば参考にしてください。ありがとうございます。でこれ今切った後の毛細血管の断端から血が出てくるので、丁寧に止血しているところです。で止血しながら、深い層に向かって剥離をしますね。あ、もう見えてきた。これね、やってることでガーゼ擦ってるだけなんですけど、擦ってたら出てくるんですか？擦ってると出てきますね。すごい、絶対楽しいですよね。まあ楽しいですね。割と楽しい部類の手術ですね。あ、そうですよね、はい、やることとしては麻酔します、切ります、擦ります、出ます、終わりみたいな。おー、めっちゃ簡単に。簡単でしょ。もし今度やる機会があったら、いやいや参考にしてください。やばいやばい。すごい単純っちゃ単純なんですね。そうです、単純だけど意外と、ね、奥深いんですよね。あ、結構そのやっぱり、ね、止血がこの手術大事で、うん、特にこの脂肪を切った後ですね、はい、でまあ、ある程度こう血管がついてることがあるんですけど、うん、この止血がやっぱ甘いと出血しやすくなって、うん、術後にね強い腫れが出たりする可能性もまあゼロとは言えないんですけど、うん、もちろん丁寧にはやってるんですけどね、うん、まあ、血が止まりにくいとかところもありますし、術後また出る場合もあるので、ね、まあ、その辺は注意深く経過を見なきゃいけないんですけど、まあ、基本的には大きな腫れが出る手術はないです。取ってて思ったよりあるなとかってあります？先生。 ありますよ。奥の方にあるとかですか？奥の方というか、はい、結局です、余分な分が自然に出てくる範囲で取るんですけど、うん、思ったより結構自然に出てくるなんていうのもありますし、はい、ガーゼでこすぐだけで自然に出てくるっていうのはやっぱりそれはもう余分な仕事ってことですね。この方は初めての手術なんですけど、再手術だったりすると結構ね組織が硬くなってるんですよ。なんでガーゼにこするだけじゃ出てこないです。なんで固まってるんですか？人体って傷をね治すときに硬くなるんですよね。なんで再手術は難しくなります。え、同じ手術内容でも大丈夫なんですか？大丈夫なんですけど、やり方としてはガーゼにこするっていうよりは電気メスで切り込んだりとかハサミで切り込むっていう作業が必要になってくる場合も多いですね。再手術が必要な理由っていうのは取り残しみたいなところですか？そうですね、取り残しとか取る範囲が少なかったとか、だいぶ前にやったんだけどまた膨らんできましたとか、そういう場合ですかね。必ずしも脂肪だけじゃなくてたるみって場合もあるんですけど、まあ、もう一回やって取れれば取れるし、取れなければ取れないんで、うん、まあ、その辺ご理解いただいてもう一回やるっていうこともありますね。なるほどですね。まあ、再手術はやっぱりさっき見てちょっと組織が硬くなってますから、手術自体が少し難しいってことと出血がしやすくなったりするんで、1回目の手術よりやっぱ腫れとか内出血が出るリスクもちょっと高くなるっていうところだけまあ理解していただいてってことですかね。それも何年も経ってたりとかしてもやっぱり硬いんですか？硬いですね。へー。手術しててたまにやっぱり前やってたの忘れてるとか教えてくれないっていう場合もあるんですけど、やってる時に分かります。あ、前やってたなっていうのが分かります。じゃあ、まあ忘れてるはともかく隠しててもバレますね。バレます、確実にバレるんで。いいことないのでクソやめましょう。終わったら怒るんですか先生？怒んないですよ。隠したでしょって優しいんで。終わりました、はい、ではダウンタイムレポートを見ていきたいと思います、はいはい、術後1日目になります。ニヤニがすごいのと目の下が少し違和感があるぐらいです。
痛みはないです。術後2日目となりました。朝起きた時は目にはまだひどかったんですけど、昨日よりかは腫れが引いた感じに思います。術後3日目となりました。1日目と2日目と比べて目の下の腫れもだいぶなくなったと思います。術後4日目となりました。腫れもだいぶ引いて、目にはけさはあまり出なかったです。術後5日目となりました。術後と比べてだいぶ落ち着いたように見えます。まだ少し目の充血はありますが、痛みとかは全くないです。術後6日目となりました。術後と比べて腫れもだいぶ収まり、あまり目立たなくなったように見えます。直後右目ですね、向かって左目の端の方が赤くなっているのが結膜下出血といって、術中の出血が少し正面の方に移動しただけなんですね。で、これ1週間経ってもだいぶ良くなってますけど、大体まあ1週間ぐらい良くなる方多いかな。さっきのレポート、はい、翌日以降結構腫れてますね、この方ね。ですね。こんなもんじゃないんですか？これ割と結構腫れてるタイプですね、この方。結構僕、この手術をスタッフとかドクターにやることって結構多いんですけど、はいはい、2日目、3日目でこれだけ腫れてる人ってあんまり見たことないので、結構腫れ強い、出たなっていうタイプですね。あ、そうなんですね。はい、でも1週間経ったら、1週間経ったらほとんどもう、だいぶ、ね、なんかあと黄色かったじゃないですか、はい、やっぱりこう、治りかけの時って。うんうん、化粧もしてるっていうのもあって、だいぶ隠れるレベルにはなるんですね。一週間隠れると思います。はい、両方のね、下まぶたは少し黒ずみみたいに見えますね。多分内出血の名残みたいなやつかなと思うんですけど。じゃあこれはクマではないんですね。クマではないですね。へー、あともちろん色素沈着みたいなのあるかもしれませんけどね。あー、なるほどなるほど。はい、1ヶ月目にかなり良くなってるんで。完璧じゃないですか、これは。非常に出来栄えとしてはいいかなと思いますね。やっぱりダウンタイムレポート見ると途中はちょっと不安になっちゃう方も、ね、そうそうそういらっしゃるかもしれないですけど、本当1ヶ月経てばこんなに、うん、っていうかもう1週間でもだいぶ良くなるの で、 そうです、ね、で割とこれ腫れたタイプの人なんで、逆に言うと調査さんにとってはね、参考になる。どんだけ腫れても結構綺麗になるんだよっていうのが、ね、分かると思うんで、うん、マットリーから1ヶ月立って娘からはすごい若返ったねとかって言われて、綺麗だねってすごい褒めて言ってます。すごい可愛いって言われますちょっと、いい笑顔じゃないですか、最後のは。いいですね。なんか揺れてる？そう、いい映像見ながら自信が。なんと揺れてない？大丈夫？え、本当だ。僕たちの仕事はやっぱりこうやってね、患者さんをこう笑顔にしていくっていうのはやりがいだし、醍醐味なんで、それが見たくてやってるってこともあるんで、こういう患者さんに担当できてよかったなと思ってます。あ、素敵なコメント、ちょっと珍しいんじゃないですか、こんな素敵な。なんかこういうの言ったこと好感度上がるじゃん、やっぱり。ちょっと言わないコメントまあぜひ動画を見てすごい素敵だなと思ったら、クマはやっぱ気になってる方は結構クマトレ手術やってる方だと思うんで、やりたいって方はただね、ご予約ください。ぜひぜひ。じゃあまた次の動画で次の動画でお会いしましょう。バイバイ。バイバーイ。